一切たばころくなく、柔和で愛の心を持ちなさい。愛を持てた愛に対し、柔らき風に伝えて、霊による一致を保つようにしてください。お願いいたします。明日の私もお願いを賛美します。また、私、無事に2015年最後の出会いを見ました。感謝します。ありがとうございます。1年、そのように変わりました。それを超えて、迎えようとしておりますけれども、神様、その姿のような私たちに向けて、祝福と祝福を与えください。そして、来たる2016年も、あなたにつながれて、まだ、御言葉に注いでいきますようお願いいたします。そこに手配することできない正しいものを思いますけれども、どうか正しい人々の我々が共に作ってください。そして、この文言を通じて、本当によくは、お願いますようお願いします。本当に感謝して、主聖となるとめをします。アーメン。ご覧ください。それでは、ごめんなさい、失礼します。皆さんにご用意がしたので、そして、エアコンの中に入れてお願いします。ご用意がしたのでございます。教会歴というので、クリスマスは1月の第1週、1月6日までがクリスマスのシーズンになって、私たちはもう飾りを今日で大体片付けてしまいます。この賛美歌は今日も元気に歌いましょう。の中に
を今日も与えたまえ。我らに罪を犯す者も我らに許すごとく我らの罪を許したまえ。我らを試みに合わせず悪より救い出したまえ。国と力と栄とは限りなく汝のものとなればなり。アーメン。主題聖句です。求めなさい、そうすれば与えられる。探しなさい、そうすれば見つかる。門を叩きなさい、そうすれば開かれる。ルカによる福音書11章9節。標語です。共に主を信じ、主に仕えよう。どうぞお座りください。標語というのは主を指しのようになりました。本日は2014年最後の礼拝です。礼拝の中でこの1年を振り返って皆さんから証しを伺います。礼拝をクリスマスのことを恐れるご了承ください。2016年1月1日金曜ですけども、午後2時から元旦礼拝を行います。1年を真ん中から始めました。なお、2、3日に区別玉質のと4月2日の人がお休みいたします。次週1月3日は新年礼拝です。礼拝の中で主の晩餐式があります。また、礼拝を聖和大連とお勉強に行う4月23日土曜日です。大人数は私たちの業界で教育指導習慣をもらい祈る集いが行われます。1年のためと思い皆さんとこの礼拝を終わって、マジャラとステージをそれぞれ皆さんが手に入れてください。何か他に出なくなりますか？プログラムを使います。はい。自分たちがのです。マジでもう一度お願いします。お願いいたします。愛する天のお父様、そうこうして2015年の最後の礼拝を迎えることができました。ありがとうございます。これから私たちは勉強していきます。どうかこの経験をあなたのご用になってください。で、主イエスキリストの名によって失礼いたします。アーメン。アーメン。日本ではどういうわけか年末になると第九の演奏があるって言ったりするんですけどね、この教会のどういうわけか年末の最後にはいつもこれを歌って喜びたてその第九のテーマベートーベンの第九の曲ですね。光向けよ
私、今年1年ですね、このように詩で前立たせていただいてますけども、なかなかこれは、自分で言うと皆さんにご迷惑をかけると思います。ご存知ください。パーキンソン病という病気にかかってから、どうも言葉も話せなかったり、手も吹けなかったりする病気ですけども、だから進んでいて、再度列をも生まなくて、まさに目を描いてますけども、お聞きいただいた点があったと思いますけども、元にお願いします。このうちにですね、この両親に様々なことがありました。先ほど、小学校の時に話したんですけども、実際夢を見まして、クリスマスで花としてましたね。覚えてないんですけども、私、救急車になった時はですね、川内牧師に、私のそれでいただいたんですけども、それに、私のクラスになれなくて、一言、終わってねっていう一言だけで、クリスチャンになったんですけども、それは水だったんですね、本当にね。水だと思ったんですけども、水が私がこうして泣いたりするのもどうかなと思ったんですけども、そんな夢で、夢の中で、会話が聞こえるんですね、声が。それでいいんだよ、水がまで構わないよ、みんな水だって言われたんですね。とても心強くすられたんですけども、そうやって言われると、なんか余計に気にしちゃってね、こういうことで話すのもなんか辛いんですけども、勇気もらったというか、肩にが折れたというか、どうしました。またそのいいことだったんですけども、この病気、戦って大人なんですけども、仕事するのはやめて言われてまして、こうやってもう一度も、いつまでか分からないんですけども、感謝してるようなと思います。これがクリスマスの時に、お花を持ってもらったんですけども、白体兄弟を持ってました。白体修行者さんの元気の顔を見てですね、これで見たと思って、こちらを買いましたって感じですね。表現できないですけども、その恵まれた気持ちになりました。修行者さんが出てきて、今先ですけども、話をしていたのをですね、何年ぶりかなと思って、いいという気持ちでした。ありがとうございます。皆様ともですね、こんな重さ何があるか分かりませんけども、何やってもやっぱり神様と対話できる見合えるということができれば、何かいいことになると思います。今日の教養のテーマじゃないですけども、ついていって、逆に言うと何があるということは、今や偉大なものを見ることができるということですけども、自分にとって偉大ですね、本当にね。見えるものは全て偉大なものだと感じます。今日、神様はお話しさせていただきました。ありがとうございます。今年1年振り返って、私。どうぞ皆さん。皆さんどうですか。さっきまでは私をしようと思ってはいなかったんですけれども、マリさんの私を聞いたことと、私がこの1年のことを思って証をさせていただきます。私は、今年は昨年の末以降見つかった病気で、目の方の病気で思いがけない治療と、自分の身体のことを考える時を与えられました。それは命に関わることではなかったのですけれども、本当に今まで健康と思ってきたことを振り返りました。明日は分からないんだということを、神様が言っていることが私に響いてきました。でそのこともあって、今までのことを書き留めたものを本にしてすることができました。もしそういうことでもなかったら、私は本にすることはなかったかと思います。本にすることにあたっては、多くの方の出会いとご協力があって、私は
そのことを成し遂げることができました。しかしその本を発行したことで多くの方とまたつながったのですね。私が2週目に自分はクリスチャンであるということをみんなに知らしめたことが大きいことでした。それまでなんとなくそうだったかなと思ってた人も、ああそうだったんだと思ってくれるようになって、私もそのことで教会にお誘いしようとする気持ちが湧いてきて、年末のクリスマスイブの時に知り合いを連れてまいりました。またこれからもそういう気持ちでいきたいと思っています。私がクリスチャンだということを表明したことで高校の同級生にもつながりました。あなたがそうだとは知らなかったと言われたので、あなたも知らなかったことになったんですね。お互いに言わないんですからわからないです。でも私と出会ったからもう一回聖書を読むって言われて、私も読むって言いました。私が自分自身をつまびらかにしなければ相手も私にわからないという気がつきました。この1年の中で憩いのプロジェクトの特に納骨施設のことに関わって私の行くべきところがすごく定まったのですね。私は神様に全てをお委ねしているつもりですが、時々フラフラとして違うことを考えたりしていますね、本当に。でもあそこの今計画している計画案の納骨施設に私は決めたんです。だからこの時は皆さんよろしくお願いします。そういうふうに思えたらすごく楽になってまた前進ができそうです。この1年神様に感謝し、皆様にも感謝します。ありがとうございました。その他お話しされる方、はい、どうぞお願いします。よろしくお願いします。皆さんこんにちは。私はこの1年間を振り返って、まずこの教会に、来られた結果を報告し、また来年早々入院することが手術するんで決まりました。その時は頑張っていきたいと思います。まず最初にこの教会に来られた方は、今日もこの職場に見えてると思います佐藤瑠香さんの温かい気持ちに誘われて塩山牧師を紹介してくれました。そしたら塩山牧師も通えないと言いましたらば、私が送るからぜひ来てくださいと言われたことは心から嬉しく思っております。塩山牧師が忙しくって送れない時は結菜さんはじめ小舘さんまで快くお迎えしてくれました。その後は安藤さんという方がお入りになって、私が言わなくっても快く誘ってくれたことは本当にありがとうございます。これからもどんなことで皆様方にお役に立つか分かりませんけど、ぜひ頑張ってこの教会の皆さんと仲良くして一日でも通えるように頑張っていきたいと思いますので、どうぞ皆様温かい気持ちでお願いします。本当にこの1年間ありがとうございました。
その他いらっしゃいますか？いいですか？じゃあこれをします。それでは神をお願いします。神をお願いします。それではお願いします。聖書をお読みいたします。この聖書にマタイによる福音書10章16節23節。新約聖書17ページになりますね。私はあなた方を使わず、それは狼の群れに羊を送り込めるものだ。だから蛇のように後のように使うのであなさい。人々を警戒しなさい。あなた方は地方法院に通達されて、面倒で無知打たれるからである。また私のために相続や王の前に突かされて、彼らや異邦人には発症することである。出された時は何をどう言うか心配してはならない。その時は言うべきことは教えられる。実はあなた方の中で活動される死の霊である。兄弟は兄弟よ、死は子を死に追いやり、子を親に発行して殺すだろう。また、私のためにあなた方は全ての国に生まれる。しかし最後まで大事なものは救われる。一つの町に救いされたときは、他の町に逃げてきなさい。言っておく。あなた方はイスラエルの今日は不安ないうちに戻る。いや、今日のイスラエルの町を我々に対しまして調べをしてお願いします。
3人の方の証を今伺って、今年のことを思い起こして、それぞれ意味のある1年に過ごしてきたんだなというのを確かめることができました。もっともっと皆さんの証を聞きたいんですけど、4月1日も証の時を持ちますので、おいでになれる方はその時に本当は話したかったんだという方をどうぞ証をしてください。クリスマスのいろんなことが思いました。8日の礼拝と24日のキャンドルサービスのどちらも祝福のうちに終わることができました。今年のチラシ配りの皆さんと一緒に3000枚を配ったわけですけど、ここに教会があるんだというのを毎年お知らせするという、そういう意味では本当に効果があると思うんですね。それを見てきた人はほとんど24日もいなかったと思うんですけど、でもお知らせするというか、教会があるんだというのを確かめて、実はチラシ入れてる時になんか他のチラシが入ってるのがあったんです。何か所かで一つはスピリチュアルカウンセリングを進めとかいうなんかこう新興宗教的なのが、もう一つはお寺に来てみませんかというチラシがあったんです。そういうのをお寺も最近なんかやるんだなと、大山白里市にある日蓮宗のお寺のチラシが配ってるおじさんとちょっと会ったんで、それ1枚くださいってもらって、私のも渡してきましたけど、なんかそんな出会いなんかもありました。それからお花を、持って教会においでになれない方は訪ねていったりしましたけども、本当にそれでもいい出会いができたというふうに思います。さっきも福兵衛兄弟が証しをしてくださいましたけど、石渡ご夫妻と会ってね、とてもいい時が持てたという、私たちもそれは皆さんそういうやっぱり出かけていくとそれなりの出会いがあるのかなというふうに思いました。これは続けるべきなんですよね。今日はマタイによる福音書の10章から読んでいきたいと思います。マタイによる福音書というのは前から見ていくと、イエス様の誕生の記事がまずあって、その後ですのでバプテスマのヨハネからバプテスマを受けて、それから荒野で悪魔の誘惑にそれを退けて、それから主にガリラヤ地方を中心として神の国のことを説き始められています。そして三条の説教と言われる5章6章の言葉の後、やっぱりイエスは一番なんかこう語ろうとしておられたのは、この言葉でしょうかね。マタイによる福音書で言えば、はっきり言っておく、私の弟子だという理由も、ここじゃない、ごめんなさい、似てないですね。こういう言葉ですね。イエスは町や村を残らず回って街道で教え、御国の福音を述べ伝え、ありとあらゆる病気や患いを癒された。出かけていって、ありとあらゆる病気や患いを癒され、福音を述べ伝えた。続いて、これマタイの9章の36節ですけども、また群衆が飼い主のいない羊のように弱り果て打ちひしがれているのを見て深く憐れまれた。語りかけ癒すと同時に本当に苦しんでいる人を見て憐れまれた。深く憐れまれた。憐れむというのはちょっとかわいそうだなと思うんじゃなくて、腹渡がちぎれるほど痛みを持って感じたということを書いてあります。元の言葉を、ね、
そして今日の10章のところに来るわけですけども、この10章では最初に12人の使徒を選んでおられます。まず弟子たちを選ぶ。やっぱり何でもお仕事をやるときには協力者が必要ですし、それから何か一仕事した後の後継者、次の後継者も必要。それを育てなきゃいけない。そこでイエス様は12人の人たちを選んで使徒とされたんですね。でもこの12人というのはよく見ると財産を持っているわけでもなく、学問があるわけでもなく、社会的な地位が高いわけでもない、普通の並の人たちだったんですね。イエスはそういう並の人たちを集めてご自分の協力者として、また次の世代を育てる、世代の伝道を委ねるための、そのための訓練をされました。でそのために何をされたかというと、ここ見ると10章の5節以下を見ると、2人ずつ組にして伝道旅行に派遣したっていうふうに書いてあるんですね。でこれ行く時に彼らは財布も着替えも持たずに旅に出るように言われてるんです。それでいろんな経験をして、私たちも出かけていくといろんな経験をしますけども、その人たちもそういうことを経験させられる。財布も着替えも持たずに旅に出るように。でイエス様を送り出すにあたっていろいろ注意をしておられるんですね。それがその一つが今日の先ほど読んでいただいた16節からの「私はあなた方を使わす」、それは狼の群れに羊を送り込むようなもんだ。だから蛇のように悟く、鳩のように素直になりなさいという言葉を持って送り出していかれたんです。蛇のように悟くというのは、だから羊のように蛇のように悟く、鳩のように素直になりなさいという言葉がありますね。狼の群れに羊を送り込むようなものだ。当時の羊は飼ってね、家畜として飼ってましたけど、狼もいたんですね。そしてイエス様はこのようなことで送り出して、今日のところの最初におっしゃっているのは、迫害が迫ってきているというのをここでこの10章では何回か言っておられます。人々を警戒しなさい。この人々を警戒しなさいというのは、イエス様のことを受け入れない人たちがいるんだと。これは当時のユダヤ人の指導者たちだと思うんですけども、その人たちと言って、本当にこの時からイエス様は3年半ほど伝道を続けられたわけですけど、ずっとその間中人々はイエス様のことを理解せず、弟子たちを含めて迫害をし続けました。そしてイエス様はそこから十字架復活して天に帰っていかれたんですけども、その後生まれたキリスト教会はやっぱりここに書かれているような厳しい迫害にあって、それでも歩みを進めていくことができました。キリスト教が戦国時代に日本に入ってきてからも一時だっと広がったんですけども、豊臣秀吉や徳川幕府が怖がってキリシタンを取り締まるようになって激しい迫害にあって、これは皆さんもよく気になっていると思います。このように迫害に遭っている人たちにとっては、本当にこの聖書の箇所というのはとても励ましになって勇気づけられたんじゃないでしょうか。ただ今の私たちどうでしょう、迫害を受けているという感じはありますか？でも迫害というのはその外から権力者から来るだけでもない。17節を見ると、
街道で鞭打たれるというのも書かれているんですね。ですからこの街道というのはユダヤ人のシナゴグ、ユダヤ教会のシナゴグなんですけれども、イエス様とその弟子たちがユダヤの指導者から嫌われて迫害を受ける。それはでも本当に神のことを伝えようとすると、伝統に縛られている宗教家にとっては時としてそういうまともなことを言ってくる人は邪魔になる時があるんですね。キリスト教会が生まれてからでも本当に神のことを伝えようとする人たち、例えば宗教改革を行ったマルチン・ルターやジャン・カルバンなんかが語り始めると、既存のカトリック教会の人たちはもういたたまれなくなって、やっぱり迫害をしていくわけですね。破門されたり戦いの人生を送らざるを得なくなる。でも彼らは苦しみに耐えながら神の言葉を語り続けました。またイエス様はここで後のところを見ると、こういうところを見ると、兄弟は兄弟にですね、背くというようなことも書いてある。だから家庭の中でも争いが起きることがあると言っておられるんですね。イエス様ご自身が家族に理解されなくて、ある時はあの男は切り変になってるからって取り押さえに一の人たちが来たというのがマルコに福音書に書いてあるんですね。で、私たち今迫害を受けてるでしょうか。受けてなって住んでるって喜んでいいんでしょうか。ある人たちはこの聖書の言葉を真剣に神の言葉に生きていない私たちへの警告かもしれないと読む人もいるんですね。もう少しこのところを読んでみましょう。22節。また私の名のためにあなた方はすべての人に憎まれる。しかし最後まで耐え忍ぶ者は救われる。イエス様のことを信じて語り続けていくと、すべての人に憎まれる。イエス様おっしゃっているんです。イエス様を信じて歩もうとすると必ず迫害に遭うんだ。大きいか小さいかは別にして、私たちもどっかでぶつかりますよね。家庭でも職場でも学校でもイエス様を信じてますと言おうとすると、なんかぶつかってしまう。周りの人がキリストを信じるなんて馬鹿げてると、みんなそういう人が周りにみんながそうだったら、なんか告白できない。けれどもイエス様はあえてそれに耐えなさいと言ってらっしゃるんです。なぜかというと、私たちは先週も読んだように、今まで神は我々と共におられるという言葉を聞いてるでしょう。そのようにどんな時でも神が共にいてくださるんですから、安心して従ってくださいと言ってくださるんです。神がいつも一緒におられるというのが分かっていれば、私たちは迫害に最後まで耐えることができるんです。具体的に例えば新約聖書を読むと、使徒言行録の中にパウロという人がまだサウロという名前の時にキリスト教を根絶やしにしてしまうと、そう思って迫害をしたんですね。ところがそのパウロが復活されたイエス様と出会って180度転換してしまって、今度は福音を述べ伝える人になってしまった。その当時の社会はローマ帝国が支配をしていました。いろんなところで皇帝がローマ帝国の統一を精神的な統一を図るために
皇帝崇拝を押し付けたんですね。だからキリスト教なんかは困るというんで、こんな人が迫害をしていきました。ネロは有名ですけども、その後紀元90年頃にはドミティアヌス帝っていうのが皇帝がいて、その後の200年300年という時にずっとじゃないんですけど、時々こうローマ皇帝が迫害を、キリスト教を迫害していったんですね。なくしてしまおうと思って一生懸命やってた。ところが4世紀になっていつの間にかキリスト教を認める、国教にする、そんなことになってしまった。今度ローマ帝国自身がキリスト教を広める立場になる、変わっていったんですね。いつの間にかこう、それは神様が共にいてくださって励ましておられるからそうなっていた。そのような繰り返しが歴史の中に書かれている。ただ誰もがそのような迫害にちゃんと耐えられるわけでもないかもしれない。私たちは弱い。どうしたらいいんでしょう。それにはそのちゃんと23節という言葉があるんです。見ると、一つの町で迫害された時は、そしてあなたが耐えられなかったら他の町へ逃げていきなさいって言ってくださるんです。怖かったら逃げてっていいよって言われてるんです、ここで。そうやってはっきり言っておく、あなた方がイスラエルの町を全部周り終わらないうちに人の子は来る。なんか面白い言葉ですね。いつも強くなって頑張らなくてもいいんだよって口に言ってくださって面白いなと思って。で、弟子たちは現実にそんな強かったわけじゃないんですよね。でも迫害に耐えられない時は他の町に逃げていきなさい。人の子は来る。そういう言葉がイエス様がもう一度この世界に帰ってこられるということを言っているんです。で、この周り終わらないうちに人の子は来るという意味はどういう意味なのか考えてみたんですけども、これはイエス様が来られる時まで、もう一度来られる時まで、あなた方はまちまち村々を語り回り続け、福音を述べ伝え続けなさい。そのことを言っておられる。このイエス様の言葉に対して私たちはどう行動していったらいいんでしょう。この言葉が語られた時はイエス様はまだ宣教を始められたばかりでも、イエス様はその後人々の無理解にあって結局十字架につけられ、死んで葬られて、そしてそこからよみがえって弟子たちにお会いになってから天に登っていかれた。周り終わらないうちに人の子が来ると言われたことは、イエス様がこの時にもう自分の生涯を見通して一種の予言をしておられるんですね。それでも私は帰ってくるんだ。最後にまた人の子は来る。人の子というのは自分のことを言っておられる。そのもう一度来るということを言っておられる。この日のことを聖書では終わりの日とか、それから主の日というふうな表現をしています。この貧しい姿でこの地上を歩かれたイエス様が今度は王の王、主の主として帰ってこられると聖書は語っているんです。そして教会はそのことを語り続けて、そこに連なる私たちもイエスは主であると告白をし続けていたんですね。イエス様が弟子たちにイスラエルの町を周り終わらないうちにと言われたように、イエス様は私たちにも小原の町を回りなさい、
御言葉を伝える働きを私たちに任せておられる。でも私たちにできることは限られている。みんな頑張って大しく述べ伝え続けるなんてなかなかできない。私たちにできることは毎週教会学校で聖書を読んで礼拝をこうして守って祈祷会とか他の集会に出て学んでいる。聖書を読んで祈っています。それから少しだけでも出会う人にこう神様のことを証ししてどうぞ教会に置いてくださいって連れてきます。なんか惜しいこと、たくましいことやってない。でもクリスマスにはチラシ3000枚かかりました。でもこの茂原の町を回り終えて全ての人たちをクリスチャンにしてはいません、ね、だから25人か30人ほど毎週集まっているだけ。でもイエス様はそれでいいとおっしゃってるんですね。この10章の最後にこういう言葉があります。はっきり言っておく、私の弟子だという理由で、弟子だという私たちはそれを宣言してますよね。この小さな一人に冷たい水一杯でも飲ませてくれる人は必ずその報いを受ける。私たちできることは小さくてもそれでいいとしていらっしゃる。イエス様を信じる者としてこのように今年も生きてきたでしょうか。皆さんにとって2015年というのはどんな年だったでしょうか。お三方の証を伺いました。から皆さんこれからもお昼を食べながらでもどんな年だったかを振り返ってみましょう。それを思い返しながら、そして主に感謝しながらこの礼拝を終わりたいと思います。お祈りいたしましょう。皆さんどうぞ心を神様に向けて一人一人一番の祈りの時を持ってください。神様、2015年の最後の礼拝をこうして兄弟姉妹たちと共に捧げることができました。感謝いたします。今年もあなたの恵みのうちに置かれていたことを感謝をいたします。さまざまな困難や苦しみにあり、今もその中に置かれている兄弟姉妹たちおられますけれど、どうかその方々にもあなたからの慰めが与えられますように祈ります。来たる年もその群れにつながるお一人お一人をどうぞ祝福し、平安をお与えくださるように祈ります。この祈りを私たちの主イエス・キリストの皆を通してお前にお捧げいたします。アーメン。安かれ
完全なものになりなさい。励まし合いなさい。思いを一つにしなさい。平和を保ちなさい。そうすれば愛と平和の神があなた方と共にいてくださいます。主イエスキリストの恵み、神の愛、聖霊の親しい交わりがここに集った者一同に、またこの群れにつながる一同の上に共にありますように。アーメン。よろしくお願いします。